ん別にデブじゃないじゃん。もうやだ、学校やめる。泣かないの。きっとアキラが可愛いからちょっかい出したくなったのよね。そうだそうだ、ぽっちゃり好きだって男は多いんだぞ。バカ。転校生を紹介します。小学1年生の夏、地夏は日に焼けていた。背が高いせいか大人びて見えて、笑い方が男っぽくて、目元が涼しくて。いつも私をドキドキさせた。檜山ってブスだよな。身長何センチあんだよ、あの女。寄せすぎて骸骨みたいだしな。気になってるのバレバレなんだから。見ろよ、骸骨とデブがセットで歩いてるぞ。骨付き肉。あんたたちね。大丈夫、私慣れっこだから。キラちゃんっていじめられっ子だから一緒にいない方がいいよ。ふーん。習い事行きたいな。ちなつと一緒なら何でもいいよ。じゃあね。リズムに合わせて回りながら手を叩きましょう。噂には聞いてたけど本当に女の子ばっかりね。むしろ安心だわ。うちの子恥ずかしがり屋なんだけど。大丈夫、ダンスが全部直してくれますよ。大きな大会で発表会とかもあるらしいですよ。お衣装綺麗。ドキドキするね。やだ、私こんなスカートは着たくない。ちなつ、かわいいよ。ちなつ、あきら。教室の先生がいつも言ってた。笑顔で踊ろうじゃなくて、踊っているうちに自然と笑顔になってほしいって。ダンスは心から楽しんでこそのものだから。人生を豊かにするものだから。あの頃の私たちは、楽しい以外は見えていなかった。
奥義の世界を知るまでは。しずるさん、かっこいいな。何よ、ちずるちずるって。ねえ、アキ、私たちもいっぱい大会に出たいね。ちなつちゃんは頑張り屋さんね。男の子の足型まで一通り踊れるんですって。ちなつちゃんみたいな子は大会で男の子役をしてあげてるみたいですよ。へえ、すごいのね。その背中のうねり、その首筋がなんかムズムズする。恥ずかしい感じ。ダンスってなんだか特別。はい、笑って。優勝おめでとう。ねえ、次は私と組んでよ。いいよ。アキラちゃんも上手になったよね。女の子役だったら、ちなつちゃんよりもしっかりしてるんじゃない？ねえ、少しは私にも女役やらせてよ。男の足型なんて覚えてないから無理でーす。ちなつはきっと気づいていなかったでしょうね。手が触れるたびに、私が人並みにドキドキしていたこと。千夏にお見合いの話が出るたびに、何とも言えない感情が渦巻いていたこと。千夏ちゃんって先生に贔屓されてるよね。いつの間にかみんなの目が嫉妬に変わっていき、千夏が孤立すればするほどに、私が目を離せなくなっていったこと。ジュニアスタンダード決勝戦。なに、あの下手くそなパートナー。どうしてあんなのが決勝にいるの？ずるい。男女で組んでるってだけでたくさん大会に出られて。ずるいとか歪んでるだけじゃない。アキ、兵道組って二人とも上手だね。毎日どれくらい練習してるのかな。この試合、私が出たら兵道組の隣に立てるかな。出たいな。ちなつはダンスに対してひたむきで傲慢で。え、ダンスやめちゃうの？頑張らない人間には無関心。やった、もうちなつを他の子に取られない。私だけがちなつのパートナー。ちなつ、練習頑張ろうね。いつでも私が組んであげるから。アキは別に頑張らなくてもいいよ。安心して、私が二人分動くから。たかが習い事なのに私ばっかり本気持ち込んじゃってごめん。どうして一緒に頑張ろうって言ってくれないの？無関心。期待もしてくれない。タタラ君に対しては真面目に向き合ってるんだ。イチャついてんじゃないわよ。